口だけ浮かせて乗ってたから痛かったんですね。うん、そうそう、本当に体は添えるだけ。ほほー、ほうきは重力を切り払う道具だから、そこを考えてやるといいね。なるほど。すげえ会話。ぎゅぎゅって楽しさいっぱいの毎日が待っとるよね。行ってきまーす。昔の魔女はね、ほうきじゃないものでも飛んでたんだよ。豚とか。豚？そう、またがって飛ぶんだよ。変でしょ。かっこいい。かっこいい？うん。はい、皆さんおはようございます。おはようございます。おはようございます。挨拶は基本だ。まこね、何ですか？おし、これからよろしくお願いします、先輩。え、こちらこそ1号だな。なんでゾンビになったのかなって。なんじゃい、お前ゾンビ映画見たことないんかい。あります、一応。あんな感じです。それだけ？なめちゃいかんのかい。なんやか、いいですね。とっても素敵だと思います。で、入ってきた人を食べちゃうの。むしゃむしゃって。あ？嘘。ちゃんと考えとく。あ、いや、もっとなんかこうないんですか。じゃけんかんのかい。だって伝説。伝説の中身がなきゃいかんって誰が決めたんじゃ。じゃないとただのゾン。じゃあお前は何が伝説なんじゃ、言ってみろ。ほら見ろ、ないじゃろかい。もうお前だけ伝説つけてやらんからな。もし途中で消えちゃったらおじゃんだからね。おじゃん。そう、一本でも消えたら失敗の巻。消えないように、消えないように。息は止めなくて大丈夫ですよ。